自律神経失調症から来る不眠ってすごく大変ですよね。それを簡単にですね、解決する3つの方法があります。寝る前に使っていただけるだけで、あなたの睡眠の質がぐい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 上がっていきます。それでは本編へどうぞ。こんにちは、鍼灸整骨院専修です。今回はですね、不眠症、自律神経失調症から来る不眠症を改善するとっておきの方法2つご紹介いたします。まず最初にやっていただくことは、単形と言われる分をしっかりと滞りを良くすること。そして2つ目は、その滞りが良くなった状態で呼吸を使って副交感神経、リラックスさせる神経を活性化させて、さらに眠りやすく、そういったやり方で説明していきます。これを使ったことによって、今まで睡眠薬を飲まないと眠れなかった方が綺麗にですね、眠るようになったというお声をいただくことが非常に多いので、ぜひあなたも使って質がいい睡眠を手に入れてください。はい、それではまず単形をしっかりと滞りよくするっていうのは何なのかっていう説明させてください。東洋医学の世界でこの単形と言われるラインがあります。これはですね、不眠やそういったものとちょっと関係がある、そういったふうに言われているラインの一つです。で、この単形はですね、いろんなこのような形で画像のように体の側面にあるんですけども、特にこの側頭部の部分ですね、そのあたりに自律神経失調症から来るような不眠を改善する効果があるツボが結構あります。なのでそこを一括で刺激してしまうというやり方をいきます。で、やり方なんですけど非常に簡単です。まずですね、使うのは手のこの手根部のところですね。これを横から見た時に、この目尻のところからだいたいですね、3、4センチぐらい後ろのこの辺りのこめかみのところですね、まずここの辺りを刺激していきます。手根部を先ほどのこの部分に当てて、その状態からですね、上下にこのような形で動かすようにマッサージをまず行いましょう。1分間ほどですね、このような形でグイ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 と行ってください。で、実際にやるときは両方ともですね、このような形で1分間グッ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 とこのように動かしていきましょう。こうするとですね、このこめかみの横の部分の血流や、またさっき言った単形の滞りっていうのが溶けやすくなってきますので、かなりですね、効果が高いです。またコツとして、ちょっと目をつぶりながらですね、リラックスした状態でやるとさらに効果が高まりますので、使うようにしてください。はい、それでは次2つ目に、単形の少し後ろの方を刺激するやり方をいきます。今度はですね、この目尻からじゃなくて、耳のですね、この一番先端のところがあると思うんですけど、そこからですね、この耳のこのラインから 1、2センチほど後ろの大体この辺ですね、この辺りのところ、ここを手根部を使って緩めます。で、今度はですね、この手根部を使ってこの部分を円を描くようにですね、円を描くように緩めていく形でいきます。このような形でガッと当てていただいて、そこから円を描くようにグリグリグリとゆっくりと動かしていく形ですね。これもですね、だいたい1分ほどちょっと時間を変えながら、このような形で緩めてをしっかりと行うようにしてください。で、先ほどと一緒と同じようで、両方一緒に刺激を入れながらですね、目をつぶってこのような形で動かしてあげると、さらにですね、この治療の効果が高まりますので、時間をかけながら1分ほどちょっと行うようにしてください。はい、これで単形の滞りを取っている状態です。で、この状態でさらに呼吸法を使ったリラックスを行うことによって、スッと寝れるようになりますので、3つ目のやり方も一緒に見てください。で、3つ目なんですけど、寝た状態で行う呼吸法です。まず右左どっちでもいいので、お腹に片手を当てて、そしてもう一つは胸の胸骨のところに手を置くようにしてください。そしてこの状態でさらに膝をこのような形で曲げましょう。で、ここからですね、深呼吸をしていくんですけど、まず息をとするとですね、だいたい最初お腹の部分が最初動き出すかと思います。で、さらに吸い続けていくと、胸の部分がですね、この膨らんだ感覚がしてくれると思うんですけど、必ずこのお腹と胸両方ちゃんと膨らむ状態を確認するところまで息を吸ってください。で、吸い切ったら今度5秒かけて吐きます。という形ですね。これを繰り返していきます。まず息をぐーっと吸っていって、そしてそのまま胸も膨らむのを感じたら息を1回止めて、そして5秒かけて、はい、という形で5秒かけて吐きます。これをですね、続けてやっていただきたいんですけども、
大体ですね10回ぐらいを目安に行うようにしてください。で、慣れてきたらですね、これですね、どんどん回数を増やしていって、分数も増やしていっていただいて大丈夫です。例えば、最初はもう1分ぐらい、10回なので、まあ大体1分ぐらいになると思うんですけど、そのぐらいで大丈夫ですが、慣れてきたらですね、これを3分、5分、10分と、ちょっとずつちょっとずつ上げていってください。これはですね、時間をかけてやればやるほど、自律神経が整いやすくなって、副交感神経のリラックス具合っていうのはかなり上がってくれます。で、仰向けでやる。っていうのもあるので、そのまま、眠気が出てきたらそのままその、睡眠に移行していただいて全然寝ていただいて大丈夫ですので、リラックスした環境を作れるという形になりますので使ってみてください。はい、というわけでこのような形で1つ2つ3つと方法を伝えさせていただきましたが、さらにここでもう1つだけ豆知識をちょっと話させてください。それはですね、寝るときに一番重要な要素っていうのがあって、それはですね体温を下げることです。人間体温が下がらないと睡眠がうまくできないようになっています。なのでサウナの中とかそういったところで寝るのは基本的には不可能です。で、どうやってじゃあ体温を落とせばいいかっていうのは手っ取り早いのですね、やはりお風呂になります。お風呂、寝る90分前に入って上がって、そしてっていう形で90分後に寝ると一番体温がスーッと下がりやすくなるので、できれば今回のこのケアをやる寝る前90分前にお風呂に入ってから、そして上がって90分後に寝る、これをですねちょっと使ってやってみてください。さらに睡眠の効果が上がります。はい、いかがだったでしょうか。今回は自律神経失調症候群が来る不眠を解決する方法を3つ説明させていただきました。この動画の内容がいいと思ったらチャンネル登録や高評価もお願いいたします。そういったものをいただけるとこの動画の価値が上がって、同じ症状で悩んでいる方が治し方を検索した際にこの動画の内容が表示されやすくなります。同じ症状で悩む方のためにチャンネル登録や高評価をお願いいたします。それではありがとうございました。